はい、今日はですね、浜田麻里さんの1993年の3月20日にリリースされた「アンチヒロイン」というアルバムに入ってます、「ボーダー」という曲なんですが、これはですね、やはり彼女がね、とてもスケールの大きい歌唱力のある方なんで、そういう彼女が生きる曲書きたいなと思って書いたのがこの曲です。というわけで「ボーダー」聴いてください。歩き疲れて眠った数ほど自分を愛する生き方がある。人はなぜ何に向かう走り出して行くのか、あなたのその美しい鼓動を分けてください。あなたはもう帰らない、昨日翼に遥か遠くに霞んで見える。ゴールを過ぎてもまだ道は終わらない。命ある限り、翼にして生まれ変わる。コメント欄に質問なり、なんかこんなことやってくれでも、なんかそういうことをね、ガンガン書き込んでもらえると嬉しいなと思ってます。意外に見てるけどチャンネル登録してないっていう人いるでしょ。せっかくだからチャンネル登録してください。よろしくね。それじゃあ。